二人ことでしょう。右ポケットでずっと震えたのに、名前見てそっと伏せたでしょ。未読のまま迷子の私のアイコンをストーリー分けてるのに、きっと忙しいんだよ。何が忙しいんだろう。好きな人ってきたの、聞いても違うよってどうでもよくなったの。嫌いになっちゃったんでしょ。聞いても違うよ